今回は吉川英治の名言10選2をお届けします。生きていること、それはすでに世間の恩であった。無心さ、純粋さ、素直さなどは人の心を打つ。その力は小賢しい知恵をはるかに凌駕する。真に生命を愛する者こそ真の勇者である。たとえいかなる逆境、悲運に遭おうとも、希望だけは失ってはならぬ。朝の来ない夜はないのだから。職業に貴賤はない。どんな職業に従事していても、その職業になりきっている人は美しい。いくら年を取り、知識を積んでも、人間には人間本来の迷いの火種が白骨になるまではなくならないものらしい。無知はいつでも勇知よりも優越する。温かい心で人の中に住め。人の温かさは自分の心が温かでいなければわかるはずもない。人の生命を愛せない者に自分の生命を愛せるわけはない。天気は運命と自己との飽和された合作でなければならない。天気はいつもより生きんとする若い希望の前にのみある。今回は吉川英治の名言10選2をお届けしました。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。チャンネル登録、コメント、いいねをいただきますと、今後の励みになります。